ナーと炙って、はい、はい、スーとタイガーです。今回はダダン、せーの、よいしょ、バスバーナーとトンボンのマスピース、イエーイ、はい、今回は何をしていくかと言いますと、はい、なんかツイッターで楽器を炙ると、楽器を炙る、音が変わる、はい、っていう人たちをちょっと見かけまして、へえ、怖、はい、さすがに楽器炙るのはちょっと怖いじゃないですか、うん、だから今回は、はい、こちら同じマスピー、これヤマハの 48L の方ですね、はい、48L 同じものが2個ご用意しました、はい、だいぶ違うんですけど、はい、ちょっと見た目じゃないんで、大丈夫ですか、大丈夫です。でこの片方を炙って、はい、キトロンボをやっていただきたいと思います。はい、ミキトロンボーン、なるほどね、ミキマウスピースだね、あ、そうです、どっちが炙ってるマウスピースなのかっていうのを当てていただく、視聴者の皆さんにも聞いて当てていただくっていう、はい、危ない。それではやっていきまーしょう。一番危ないところはい、まあ、シーキューです。オッケー、はい、はい、それでは、はい、この炙ったマッピと温度が違いすぎる、炙ったマッピと炙ってないマッピがあるので、はい、タイガーさんには目をつぶっていただいて、はい、どっちが炙ったマッピなのかっていうのをジッパディドゥーダーに乗せて、ジッパディドゥーダー、ジッパディドゥーダー、はい、言いづらいに乗せて、まあ、皆さんにも当てていただこうと思います。はい、キンキンに冷やしたと思うので、はい、じゃあまずはニンジンだぜーって今日も NHK がお届けしておりますはい、まずはこっちのマッピからやっていただこうと思います。はい、マッピめっちゃ冷たいですけど大丈夫です。あ、大丈夫です。あ、じゃあめっちゃ冷たいマッピを、はい、じゃあ続きまして、はい、ちなみに吹いた感想はいかがな感じですか？まあ普通、まあ普通っちゃ普通、まあ、形は変わらないんでね、はい、まあ48L ずっと吹いてたので前はね、うんうんうん、まあ、48L だなって感じですね。はい、はい、じゃ続きましてこっちの方です。
激安的には1個目でしたね、断然。正解を発表したいと思います。はい、1個目に増えたのは、はい、じゃん、炙ってない方のマッピが1個目でした。吹きやすいって言ってましたね。あ、嘘、本当です。で、2個目そうなんだに吹いたのが、炙った方うまく振動してくれない、うん、って言っていた炙った方のマッピになっております。勇気がある人は炙ってみるのもいいんじゃないでしょうか。はい、責任は一切取れませんので、はい、はい、今回もご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録、コメント、高評価、Twitter のフォローよろしくお願いします。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。はい、はい、なんか最初言ってたの結構違ったね。でもここで当たるかなって思ったんですけど、意外と分かんなかった。うん、触んないと。